お世話になります。今回は私が解説したいと思います。猿は生まれて初めてガスランタンを購入しました。そこで、完全な初心者目線ですの感想を動画にしてみました。最近の猿は動画編集放り出してランタン趣味に走っているので呆れてものが言えませんが、それはともかく、猿がガスランタンに興味持ったのは、以下の理由です。オイルランタンより明るそう、LED ランタンより味わいがありそう、ガソリンランタンより扱いが簡単そう、以上です。ただし、そもそものきっかけは、視聴者さんからいただいたコメントだったみたいです。そうそう、猿はこれまでガスランタンを使ったことがなかったので、いろいろ調べてみたところ、ガスランタンにも、いろんな種類があるみたいでした。ただ、結局のところ、猿が興味を惹かれるランタンの条件は、吊るせること、心地よいガスの音が聞こえること、そして本体がでかすぎないこと。以上が猿の希望です。そうすると、かなり選択肢は絞られます。まず CB 缶を横付けしてテーブルに置くランタンは、吊るせないので外れます。ルミエールや、キノトのようなガスランタンも吊るせないので、選択肢から外れます。そして、本体やホヤが大きいコールマンや番長のガスランタンも候補から外れます。この時点で、猿が出会ったガスランタンは、3つしかありませんでした。ただし、その中の1つである番長のガスランタンは廃番なので、これも候補から外れました。残るはプリムスかコールマンの2択ぐらいでしたが、ランタンといえばコールマン、という猿の思い込みにとらわれてしまい、結局、コールマンを購入しました。猿のような、お小遣いキャンパーにとって、4000円以上するランタンは安くはないので、今回使ってみて、もし気に入らなければ、2回目の使用はありません。直ちにメルカリ放出予定です。ということで、博打のような思いで買ったガスランタンを、早速開封してみます。このガスランタンは使用する前にマントルを空焼きしなければならないので、最初だけ、少し手間がかかります。マントルの空焼き自体は、ガソリンランタンでも経験済みなので、猿にとっては特に難しくないはずなのですが、どうでしょうか。マントルがあると、普通に炎を燃やすより、数倍明るくなるし、雰囲気もいいので、猿は嫌いではありません。白い灰のように焼き切ったマントルが何かの衝撃で壊れてしまうと面倒くさいですが、ランタンの中で、猿が一番手間がかかると思っているのはガソリン系のランタンなので、それに比べると、随分と楽に楽しめます。それではマントルをつけて焼いてみます。ちなみに、このコールマン純正マントルは、3つで1000円以上しますので、割高に感じる人が多いと思いますが、猿の経験上、空焼きした後も、数年間放置するとか、運搬途中で何かにぶつけたりして強い衝撃を与えるとかしない限りは、壊れるものではありませんので、そんなに、頻繁に交換が必要な消耗品でもないと思います。マントルを焼くと真っ白い灰でできた網のようになるので、いかにも脆そうに見えるのですが、手で触ると、そんなに脆いわけでもないことがわかります。もっともキャンプ場でもし壊れてしまうと、そのままではランタンとしては全く使えませんので、予備のマントルは携帯しておく必要があります。マントルの空焼きは慣れているつもりでしたが、よく考えると、この提灯型をしたマントルは初めてだったので、つける向きで戸惑っています。しかしよく見ると、口をすぼませてある両端の一方は白い紐で、もう一方は青い紐で結んでいます。そして白い紐で結んでいる方の穴が明らかに大きいので、こちらが下側になるのだと思います。前に使ってたコールマンのチューブ型のマントルだと、紐じゃなくて、針金で閉じるようになっていたので、迷う余地がなかったのですが、この、ルモ型のマントルの場合は少し迷いました。マントルを中央の軸にかぶせるときは、指でやると少しもどかしい感じがするので、ピンセットがあれば、もっと簡単だと思いました。まあ最初の1回だけなので、指でやっても大した手間ではないのですし、少々歪んだ状態であっても、燃やすと、全体が縮みながら、丸くなるので、あまり神経質にする必要はないと思います。注意書きにもあるのですが、ガスランタンは、キャンドルランタンや LED ランタンと違い、しっかり燃焼するので、必ず屋外で使ってください。今回は撮影のため屋内で使ってますが、これは絶対に真似をしないようにしてください。それから、マントルを空焼きする際ですが、猿がおすすめなのは、マッチや、一般的なライターではなく、
動画に映っているような先端が細い棒状のガスライターです。ガスライターはマッチと違ってすすでマントルを汚す心配もありませんし、一般的によく見るタイプのライターよりもマントル全体を炎で燃やしやすいと思います。提灯型のマントルは一箇所に点火すると自然に全体に炎が燃え広がっていくわけではなかったので、この点は猿が以前使っていたチューブ型のマントルに比べると少しだけ手間でした。またバーナーのように炎が勢いよく出るライターで燃やした場合はもっとやりやすいのか、ご存知の方はぜひとも教えてください。よろしくお願いします。から焼きが終わりました。この状態でもマントルは灰になっているわけではないことをお伝えするためにあえてマントルを触ってみます。本来はやってはいけない行為なのですが、映っているように焼き終わったマントルにもごくわずかですが弾力性があり、触るとすぐに崩れるというわけではないことがお分かりいただけると思います。もっともしっかり掴んで変形させると壊れてしまうのですが、この状態でもケースに入れて運ぶ場合、揺れた程度で壊れるわけではありません。もし参考になった方がいらっしゃれば、いいねボタンを押して教えていただけると嬉しいです。後日、猿のポンコツがやらかしてしまったので、ここでワンカット挿入して、から焼き後のマントルについて補足します。から焼き後のマントルは、軍手などで触ってしまうと致命的なダメージを受けます。わずかでもマントルに穴が開くと、もう使えませんので交換です。せっかくなので、参考までに、から焼き後のマントルの状態を動画で説明しますと、指でつまんでこすると、白い粉状に変わります。もともと灰に近い状態になっていますから、指に白い灰をまぶしたような汚れがつきます。灰になってますので有害性はなさそうです。マントル上下をしぼませていた紐の部分も完全に焼けていて、やはり灰に近い状態で、つっつくと崩れるように外れます。また、どなたかに役立つかもしれないので、このマントルなしの状態で着火してみますが、危険なので、皆さんは絶対に真似をしないでください。ご覧の通り、マントルをつけていない状態だと、灯したライターを近づけたまま、ガス調整つまみを回しても、火はつきませんでした。これは猿もよくわかっていないのですが、ガスランタンによっては、青い炎がつく場合もあるように思います。ただ、コールマンフロンティア PEG ランタンについては、着火しませんでした。したがって、もしキャンプ場でマントルが壊れてしまった場合、予備のマントルを持ってなかったら、どうしようもないということが確認できたと思います。そもそもマントルの正体を知りたい方もいらっしゃるかもしれないので、余談にはなりますが、参考までにお伝えします。マントルは、化学繊維を編み込んで、蛍光剤を塗ったもののようです。したがって、ランタンでなくても、マントルにガストーチのような光源を差し込んでやると明るく光るようです。ただし、動画のような方法で光源を作っても、ランタンの代わりにはなりませんし、何よりも危険なので、くれぐれも、この方法は真似しないようにお願いします。ここから少し私の方で直接しゃべりますが、マントルにもね、いろいろあるみたいなんですけどね、これ、新しく買ったやつなんです。3枚で1400円ぐらいでしたね。でこれは知人からですね、もう使ってないからあげるよっていう、ただかなり古いんでね、使えるかどうかわからないっていうのでもらったやつなんです。どちらもね、ルモー型って書いてて、そもそもガスランタン初心者の私は、ルモ型とかですね、シンフォニー型とかいろいろあるんですけど、その意味がわからなくて、ルモっていうのをね、いくつか検索したけど結局出てこなくって、なんかよく調べるとですね、その今はもうコールマンに買収されてないそうなんですけど、キャンピングガスというガスランタンのメーカーが作ってたメジャーなガスランタンの名前がルモとかシンフォニーとか、エコーとかですね、いくつかあったそうなんです。でそれが今コールマンの商品としてルモ型っていうね、名残で名前だけ残ってるということみたいですね。わかんないですよね。ルモじゃなくても提灯型とかね、してほしいんですけどね。だからシンフォニー型っていうのも今アマゾンなんかを見ると売ってるんですけど、それがですね、どんな形なのかっていうのは私はわからないんです。でランタンに詳しい方からですね、キャンピングガスのマントルはコールマンのマントルよりも色が白いですよっていうね、ちょっとこう興味のあるねことを聞いたんですが、キャンピングガスのマントルはシンフォニー型しか売ってるの見つけられなくって、
それがですね私の持ってる PG に合うかどうかわからないので結局変えずじまいなんです。ちょっとこのあたりねハードル高いなというふうに思ってます。これじゃあ現状のルモ型とちょっと比べてみたいと思うんですけど、現状のルモ型は直径が7センチぐらいなんですね。よくねそのサイズで売ってるので知っとかないとね買いにくいと思うんですけど、そしてそのすごく古いよって言われたやつ、なんかこう見たら同じっぽいですね。そうですね、75ミリぐらいあるので気持ちを明らかに大きいですねという気はしますけど、ただなんか見た目は一緒ですね。一方が割と広くって一方が狭くって青い紐、なんか普通にどっちも使えそうですね。これなんかこんなところもね初心者にも分かりやすくなったらいいなって思ってます。ホヤを元の位置に戻したいのですが、思いのほかバネ状に飛び出た固定用の金属のフックが硬かったです。ホヤはガラスなので力を入れすぎて割れると取り返しがつかないのですが、説明書には特に注意事項も書いてなかったので慎重にやってます。ホヤを上から押さえる金属の蓋の部分についているフック状の金具も、最初はホヤのくぼみにはめるのかはめずに上から押さえて締めるのかわからなくなって少々戸惑いましたが、結局力を入れて強引に押さえて締めてやれば大丈夫でした。猿は過去にオイルランタンやキャンドルランタンのホヤを割った経験があったのでとても慎重にやっています。話題は変わりますが、このランタンを選んだ理由の一つである吊るせることを楽しむために必要な準備がチェーンの長さ調整です。正式にはチェーンではなくベイルと呼ぶらしいですが、それはさておき、猿はホームセンターで買ってきた高丸スナップというとメガネを使って好きな長さに調整できるようにしてみました。2つのスナップをチェーンの途中に追加したので吊るしたい場所に合わせて使うスナップを変えることで長さを調整するつもりです。そして一番短くした状態だとセリアのランタンスタンドにもぴったりだったので、これだとキャンドルランタンと同じコンパクトな空間でも楽しめそうです。全体のサイズはつける OD 感によっても変わります。コールマン純正の200缶だとこんな感じですが、外の110缶をつけるとこんな感じになり、よりコンパクトになります。なおブタンの入ったスーパー缶は説明書によると使ってはいけないそうなので、基本はレギュラー缶を使うことになります。一般的に OD 缶はCB 缶と比べるとお金がかかります。ただしアダプターを使うことで自己責任にはなりますが、 CB 缶のガスを OD 缶に詰め替える方法もありますので、非推奨ではありますが興味ある方は調べてみてもいいかもしれません。猿の場合は外出するときに予備のガス缶を持っていくことがないのですが、外出中に不意にガスがなくなった場合でもアダプターさえ持参していればスーパーや100円ショップでも CB 缶なら購入できるので安心です。ではいよいよ初点灯をしてみます。一度点灯するとホヤの上の蓋の部分が焼けて色が変わります。正式には蓋ではなくベンチレーターと呼ぶそうで、テントの屋根についてある通気口と同じ意味のようです。調節ネジを回すことで明るさは自在に変更できます。キャンドルや LED に比べると当たり前ですがかなり明るいです。シューってなっているガスの音もまるでガス灯のようで、キャンドルや LED とは異なる趣がありました。また反対に消えそうなギリギリの状態を維持することもできたので、明るさを求めていない猿にとっては満足でした。映っているようにサイズは小さいですが、ガスランタンなので明るさはキャンドルランタンの10倍以上あります。シカ番長のキャンドルランタンやコールマンのミニチュア LED ランタンと比較してみます。やはりガスランタンは圧倒的に明るいので明るさを調節してみます。
ネジを絞ればほんのりと明るい程度の光を楽しむこともできていい感じです。他のランタンと比較してみて一点猿が気になったことがありました。それはホヤがすりガラスになっているため燃焼しているマントルがはっきり見えないことです。これは人によって好き嫌いがあると思いますが、猿は燃焼しているマントルが見たかったので透明なグローブを購入してみました。ただしクリアタイプのホヤはコールマンから発売されていなかったので EPI という他のメーカー品を買ってみました。届いた透明グローブを早速開封してみます。 Amazon の中古品ですが新品同様で傷一つない綺麗な透明グローブでした。ドイツ製の綺麗な透明ガラスでしたが、コールマンのグローブとは明らかにサイズが違っています。とても残念です。どなたかコールマンフロンティア PGE に適合する透明グローブを知ってる方はコメントで教えてください。よろしくお願いします。ということで今回透明グローブはお預けとなりましたが、最後に気になっている部分を交換してみます。吊り下げる時のチェーンです。ランタンをテーブルに置いて使う人にとってはどうでもいいことでしょうが、猿の場合ランタンは吊り下げてなんぼと思っているので、ピカピカ光りすぎるチェーン部分は取り替えたいと思います。正式にはチェーンではなくベイルというらしいですが、それはさておき、猿はブラウン系にくすんだ色の針金を買ってきました。アルミ製なので熱に弱く使えないかもしれませんが、直径が2ミリあって太めでしたので試してみました。切って曲げただけなので工作というほどのことは何もやってませんが、このように無事に灯して吊り下げることは可能でした。ただし安全対策のためさらに頑丈に作った鶴を動画最後で紹介しますので、よければ最後までご視聴ください。ということで今回のコールマンフロンティア PGE というガスランタンに対する猿の感想をまとめます。まず残念だった点から言いますが、何より寂しいのはホヤがすりガラスしか選べないことでした。透明グローブを装着してみたかったです。そして2つ目に吊り下げる時に使うチェーンです。じゃらじゃらと普段は垂れ下がっていて、しかもピカピカ光るチェーンは猿にとってガスランタンのイメージと少し違いました。チェーンを針金に交換したとしてもランタン本体側にちょうど良い引っ掛け場所がないため、付け外しが不便に感じる点で残念でした。そして逆に良かった点は、小さいこと、明るいこと、ほのかな明るさでも灯せること、そしてシューっていうガスの音です。ガソリンランタンもそうでしたが、ガスランタンの音が心地よいのです。そうした雰囲気のあるガスランタンはこれまで使ってきたランタンとは異なる楽しみ方ができそうなので、しばらく遊んでみたいと思います。以上、今回も最後までご視聴いただきありがとうございました。よろしければチャンネル登録とグッドボタンをお願いします。ガスランタンを使ったことがない方にとって何かの参考になれば幸いです。